本日も私鉄を研究するチャンネルをご視聴いただきましてありがとうございます。乗車中の電車は次の目黒から東急目黒線に入ります各駅停車の日吉行きです。本日この動画では東急電鉄創立102周年を記念しまして、東急目黒線の目黒から奥沢までの立体交錯感を一緒に見ていこうかなというふうに思います。それでは本日もどうぞよろしくお願いします。なお本日紹介いたします目黒から奥沢までの区間は1923年の3月に開業いたしました目黒沼部間の区間のうちの一つです。ただいま出発しておりますこの目黒の駅も1923年の3月に開業、その後1991年の4月に地下化工事が着手され、1997年に現在の地下ホームとなりました。目黒駅を出てしばらくすると地下から地上に上がります。この地上に上がるところまで、この部分が1997年に完成した区間となります。この地上に上がってからしばらくすると今度は一気に高架線になります。ここで目黒線は目黒川を渡ることになるわけですが、この目黒川から専属駅間の 2.8 キロの区間には踏切が18箇所あり、東急目黒線が開業し、営団南北線、都営三田線との相互直通運転が開始された後は、ラッシュ時間帯の踏切遮断時間が2倍程度になると見込まれたことから、不動前駅を高架駅に、武蔵小山と西小山駅を地下駅にして、目黒専属区間の全区間を立体交差化し、当時の東急目蒲線、現在の東急目黒線によって分断された町の東西の行き来や道路交通の円滑化を目的に、この部分は立体交差化されました。この目黒川から専属駅までの 2.8 キロ区間の立体交差化は1995年の11月に着手されました。目黒駅からちょうど1キロの部分に設置されているこの不動前駅は、この1995年の11月に工事が着手された後、2003年に現在の高架の2面2線の駅になりました。ですので2000年に目蒲線から目黒線に転用された後、しばらくはまだ目黒線の地上の不動前駅が存在したということになります。列車は不動前の駅を発車です。なお目黒線は立体交差化された後の全ての駅で8両編成にホームが対応しておりました。このおかげで目黒線が8両化される際には、奥沢駅以外の全ての駅で大規模な工事を行わずに8両編成の運行をすることができたというわけです。しばらく暗闇区間を走り、ここから一気にトンネルに入ります。この地下のトンネル区間も1995年の11月に着手された事業の区間となります。ただ先ほどのこの不動前の駅までとは異なり、この区間の地下化が完成したのは2006年と不動前駅より3年ほど遅くなっております。なおこの目黒線の立体交差化区間につきましては、特定都市鉄道整備事業計画に基づいて高架化工事または地下化工事がなされた区間となります。この事業計画の認可を受けた東横線福福線及び目蒲線改良に関わる工事は、目蒲線目黒駅から東横線日吉駅までと、工事対象区間が長く、その工事内容も多岐にわたるものでありました。また東急百年史の312ページにはですね、この事業につきましては1997年の完成を目標としていたということがありましたので、少なくともこの目黒線内、目黒から今回取り上げている奥沢まで、この区間につきましては最大で9年程度遅れが出ているということになります。そのため当初の予定通りにこの立体交差化事業が完成しておりましたら、少なくとも1997年にはこの武蔵小山に列車待機設備が設けられており、目黒線開業と同時に急行列車の追い抜きができるようになっていたものと思われます。この武蔵小山駅を出てすぐに西小山の駅に到着いたします。この武蔵小山と西小山の間は 0.7 キロ、700メートルほどしか離れておりません。この目黒線というものも元をたどれば都会のローカル線でもある東急目蒲線なわけですから、大部分が立体交差化されたとはいえ、まだ当時の面影が所々残っているわけでございます。実際に東急目黒線の多摩川から目黒までの区間において、駅間距離が 1.0km を越しているのは、なんと奥沢と大岡山の間の 1.2km だけなんですね。まあそれほどまでに、まあちまちま電車が止まってたら、それは急行列車も運転したくなるよなというふうな、まあそんな気持ちにもなります。列車は西小山の駅に到着です。一応1995年の11月に、地下化工事、立体交差化工事が着工された区間としては、最後の駅となります。ちなみに私、不動前の方はちょっとよくわかんないんですけれども、武蔵小山と西小山の駅って実は2000年の目黒線開業から2006年の目黒線の武蔵小山駅と西小山駅の地下化までの6年間、ホームドアがちゃんと稼働しておりまして、
駅がいらなくなった後のホームドアってどういう風に再利用したかっていうと、武蔵小山の駅に関しては少なくとも待避専用にホームドアが流用されたみたいな、そんな歴史があります。なので武蔵小山のホームドアって実は結構面白い歴史をたどってたりします。そしてこの西小山と専属の2駅は両方とも地下にあるんですけれども、一旦この区間で地上に出ます。でなんでここで一旦地上に出るのかっていうと、今通ってきたこの地下区間っていうのは、1995年に着工された区間だったと思うんですけれども、この専属駅付近の地下区間に関しましては、今からちょうど60年前の1964年に立体交差化事業がスタートした区間となります。でやっぱりこの区間の立体交差化事業についてはやっぱり30年ほどラグがありますので、やっぱり30年分の違いっていうのはいくつか見られまして、やっぱり1964年だとまだまだちょっと立体交差化工事の黎明期であるということもありますので、トンネルそのものはすごい短いものとなっております。で今ちょうど専属駅を出発したところなんですけれども、ちょうどこの専属駅の南側、このトンネルの上部分に環状7号線が走っております。で1960年代の東急電鉄の立体交差化事業っていうのは大抵この環状7号線が絡んでることが多いです。で実はこの専属駅と大岡山駅の間3つトンネルがありまして、現在は東海道貨物線でいうところのシェルター的な役割となった区間があるので、昔掘り割りだった部分を、ちょっと天井の部分を思いっきりトンネルにしちゃって、でもシェルターにしちゃった、でも一つの地下区間にしちゃったわけなんですね。ちなみにこの大岡山型から見て今見えるトンネルの部分、これはもう完全なトンネルなんですけれども、そのトンネルと専属駅付近のトンネルをつなぐためのシェルターっていうのがまた存在するので、ちょっと今度また取り上げられたらなというふうに思っております。その後一旦地上に出まして、地下を走る大井町線の上を通ります。そして到着いたしましたのがこちらの大岡山駅です。大岡山駅は1990年に地下化工事がスタートしました。地下化工事が開始される前の大岡山駅っていうのは、目蒲線と大井町線で別々のホームを使ってたんですけれども、この地下化工事に伴いまして、この目黒線と大井町線、こちらが同じホームで乗り換えが可能になったんですね。で一応これに関しては確か専属から大岡山の間の区間だったと思うんですけれども、一応この区間の設備を増強するために、なんか電力設備変電所なんかをいろいろいじったっていう話は聞いたことがあります。だから目黒線に増強する際に、その必要な電力を補うための変電所を増強したって話は聞いたことがありますが、ちょっとそれについては、正確ではない情報としてお伝えする形になります。大岡山駅は人工地盤の下に作られた駅となります。で真ん中2本が大井町線となっておりまして、目黒線の上り線の線路が大井町線の線路をくぐる形になっております。そしてこの大岡山で大井町線と分かれてから奥沢までの区間が、おそらく目黒線で一番目蒲線時代の面影を残したであろう区間となっております。目黒線のうち目蒲線の面影を残した目黒田園調布間の大半は地下化されましたが、この大岡山から田園調布までの区間はかろうじて現在も踏切なんかが残っており、当時の面影を知ることができます。なんでこの区間が地下化高架化されずに現在このままで残っているのかなんですが、ここら辺で通る踏切っていうのは大抵道の方、道路の方がそこまで大きい道路ではないので、そこまで開かずの踏切なんかを懸念する必要性がないんじゃないかなというふうに思いましたね。はい、ということで本日は東急目黒線の目黒から奥沢までの立体交差について観察していく動画を出していきました。黎明期から平成初期までさまざまな立体交差が行われていた区間を観察していきましたが、いかがでしたでしょうか。それでは本日も私鉄を研究するチャンネルをご視聴いただきましてありがとうございました。